異なる形状の交換を溶接する場合、そのまま直接つなぐのは NG です。まず、接合部分に鉄のプレートを挟み込み、溶接機を使ってしっかり固定します。次に、はみ出した部分をカットし、表面の汚れや錆をしっかり取り除きます。準備が整ったら、本格的に溶接スタート。しっかり密着させるためには、左引きで丁寧に進めます。溶接が終わったら、スラグ、溶接カスを除去。この工程を丁寧に行うことで、仕上がりがぐっと綺麗になります。これで交換の接合作業は完了です。見た目も強度もバッチリな仕上がりに。